VS 村田博之ノックアウト。 LKB フェザー級チャンピオンの村田博之対ビッグバンスーパーフェザー級チャンピオンの俊太、 58.5kg 契約の3分5ラウンドです。この両国小売館にもこの村田博之の大応援団が来ております。声援がひときわ大きくなりました。ラブン。さあ赤コーナー俊太、青コーナー村田博之、第1ラウンドのスタートです。どう出していく、その村田の一発一発に大声援が響く両国小売館です。ミドル選手は、ね、左のミドルですね、左のミドルを軸に、左のミドルをフェイントしながら左のストレートというタイミングがすごい上手なんですね。テクニック持ってますよね、うん、逆境に強いだけではなく、はい、しっかりとしたテクニックを持ってます、うん、それはもちろん俊太も同じことです。キャリアに裏打ちされたテクニックを駆使して戦う村田と俊太、俊太選手も、右のストレートですね、はい、ノーモーションで打つストレート、もう点で打つストレートですね、これはもう、見えないですよね、ストレートは点で打つからこそ見えない、うんうん、ノックアウト参戦となりました。この俊太 9.8 大阪大会でノックアウト初参戦となりました。高橋三兄弟の三男清人に5ラウンド判定勝利、この両国の切符を使いました。村選手も先月11月にですね、ラジオ玉のセレモニーで試合をして蹴ってまして、はい、それで勝利してますから、ね、好調を伺いますよね。ミドル、左のミドルです。前切り、左のミドル返してくれた村田選手の一発一発の攻撃の声援がすごいですね。すごいですね、うん、この実況席でヘッドセットをしていても聞こえるほどの大声援です、うん、選手としては背中を押されますよね、この声援は。森寄せ戦もすごかったですからね。残り時間1分、昨年2月となっています、その森井戦。さあ残り時間1分を切っています。第1ラウンドです。右のローと左のミドルを出していく村田博之。さあしかし俊太もそれをしっかりと見ています。俊太選手は残り時間30秒に対して、もらっても必ず攻撃返しているので、はいはい、いいですね、こういうことなんですね、うん、そのもらっても返す、はい、村田選手ミドルと三日月蹴りを左右に蹴って、はい、これちょっと俊太選手厄介ですね。ミドルキック、横から来るミドルキックですね、はい、それをミドルキックの軌道でお腹につく前蹴りですね。どっちが来るかわからないんですね、はい、そこに息を吸った時にお腹に突き刺されるとすごく効いてしまうんですね、三日月蹴りというのは。第1ラウンド終了、うん、腕を突き上げる村田博之。いやー矢部さん、はい、しびれますね。村田選手はこの1ラウンドからフルラウンドまでずっとこのペースでいくんですよね。そうですね、相手にこうエンジンがかかるということよりは少しずつこう上がっていくっていう、この試合スタイルに俊太選手が自分のペースにいつ持っていけるのかっていうところで大きく勝負は分かれるかなという気がしますね。そうですね、自分のペースで俊太が戦えるか、うん、村田選手 のペース変わらないですからね。変わらないですからねさあ第1ラウンドは3人のジャッジ10対10イーブンとなりました。村田選手は中途半端な距離では戦わないので、長い距離、蹴りを当てりに行く距離ですね、長い距離と、近くなれば掴んで首に持っていくという中途半端な距離をすごく嫌う選手なので、そこをどう打開していくかですよね。選手第2ラウンドの開始です。15年のベテラン、おっといいですね、ノーモーションの右ストレートいいですね、あれですね、点で俊太の右で す, です、ね、あれが当たり出すと俊太選手のリズムになってきますよ。さあ、ミドル、いいですね、短い距離でミドルをがっちりと腹に当てていきます。俊太ロー、いやーまさか
いやー、ヤムザ、久保木さんの戦いですね。お互いファイトスタイルが嫌いから噛み合いますね。ミドル、これはガード。俊太選手はもらったら返すことですね。ローインロー、ミドルに入っていきますが、ストレートを出していく俊太。セカンドフードのミドル、ゆらっと構えながらミドルを出していく村田。そして突進してロー、ロー止まりません。クレクサー、このスペースに肘を差し込んでくる。膝を出す。この組んでからね、やっぱ攻撃が止まらないと止められませんからね。そうですね。野田選手のストレートが入ってきましたね。だんだんミドル、すぐに動きます村田洋太。村田選手はですね、後ろ足のかかとを常に浮かして戦ってるんですね、はい、あれをやることによって左足をすごく上げやすいんですね。 あのわずかな、うん、わずかな差が、そうですね、蹴りやすいしカットもしやすいので、あれも村田選手の特有な立ち方ですよね。でやっぱ状態も揺らすんで、うん、あの距離感をうまくごまかすというか、そうですね、するんですよね。おい、ミンキャリこれなんかちょっとゆらっとくるようなね。で基本的には、まあ、真ん中重心で立って後ろ足っていうのはかかとつきやすいんですけど、残り時間1分、常に左足ですね、左の方の左足ですね、後ろにある左足なんですが、もちろんこのかかとを上げるのは、はい、その、まあ、スタミナ使いますよね、筋肉、まあ、それもありますが、まあ、どちらかというと前足に体重が乗りやすいんですね、あの立ち方すると。楽ではないですよね。ただ左足をすぐに上げやすいためにああいうスタイルを取ってですね、インロー、シュート、うん、さあ、ダブル打っていく村田、左のストレートから見える、うん、インロー、高いです。残り時間30秒、さあ、ここでシュンタも食う、残り時間30秒、お互い攻撃止まらないですね、そしてこの狭いスペースで肘、うん、肘止まりません、はい、攻撃をやめません、うん、うまいですね。第2ラウンド残り10秒、うん、ミドル、ここでゴング、なんというスリリング、うん、いやー、北さんいかがです。いや、本当ノンストップですね。これぞ本当に瞬きできないなって、はい、いわゆるそのものすごいスピードでも、いわゆるそのものすごい迫力でもないんですけど、なんかもう本当になんかテクニックとテクニックの戦いです。いや、これ伝わりますかね。めちゃめちゃ細かいテクニックすごい出てるんですよ。そうですね、本当にこうやらしいというか、もう相手が嫌がるっていう攻撃、すごい攻防なんですよね。あとこの攻撃を当てたいからこうするみたいな。そうですよね。で、お互いに細かいフェイントも使ってるので。そうなんですよ、はい。これちょっと派手さが、ね、ないんで伝わりにくいですけど、すごいレベルの高いことやってますよ ね。さあ、第2ラウンド3人のジャッジ、こちらも10対10イーブンです。58.5kg 契約、3分5ラウンド第3ラウンドです。リードル、ゆらっと入っていきます村田。バツイ、組んで狭いスペースに肘を出していくシュンタ。いやー、これ組んでも強いですね、うん、はい、だから距離の取り方がうまいですね、自分の距離に持っていくのと。うわ、ふわっとくる。シュンタ選手はパンチの距離で入りたい、ね、村田選手からしたらその蹴りの距離で戦いたい、ね、っていうような戦いですね。今体の入れ替え方がいいですね、うん、うまい、倒れない。もういわゆるどちらも崩されないというか、力と力が拮抗して二人とも崩れていくという感じです、はい、いや、この俊太選手もね、ロープ際とかコーナー側に追い込まれてもなんか追い詰められたという感じじゃないですもんね。しっかり冷静に見てますよね、肘、うん、入れ替える。さあ、ここはブレイク。この
もなんかもう似合ってるだけでもなんかもういろんな各家庭の攻撃が飛び交っているような感じですもんね。見合った時こそどっちが先に攻撃できるか、はい、これで分かれてきますよね。うん、インド、ブラタン、ミドル、おそこに藤原する、ダレージ、シュンタ、ミドル、返していく、いや返しますね、お互い打たれたら絶対打ち返します。インド、また村田選手のこのシュンタがパンチを出すことふわっと入りますよね。そうですね、距離を潰してるんですよ ね。本当にパンチの距離では戦ってないですよね、村田選手。でも特別なシュンターがそれで嫌がってるとか慌ててる感じでもないですよね。そうですね、パンチの距離になれば、はい、そうですね。肘を待つインロック、そして肘で飛び込んでいく。いやもう村田のこの肘は何か切る肘だから、倒す肘を打ってきます。アゴの辺りを狙ってきます。残り時間30秒、第3ラウンド残り時間30秒。ゆるりと来る村田、前蹴りで距離を詰める、そして組んで体を入れ替えるシュッター、肘を打ち合う、顎上がりましたね、はい、あっという間の残り時間10秒です。ここ最後に印象で割りたいですね、はい、いい印象だよ。お互いいい印象を狙ってますね。最後俺が一発で終わるっていう、うん、はい、はい、最後の30秒、そして最後の10秒ってすごく大事なんですね、うん、はい、2分半いい戦い方でできてても、最後、はい、ラスト30とラスト10の印象がいいと、あのジャッジと結構そうですね、迷いますよそこ、はい、この第3ラウンド3名の女子どう取るか、はい、第3ラウンドの大分からジャッジ2名が10対10イーブン、はい、ジャッジ1名が10対9、赤俊太選手を支持しています。でも俊太に来ましたね、はい、これは俊太どう、まあ拮抗してるとは思うんですけどもね、うん、いや何かまばたきどころか北さんなんか息をするのもね、ずっと息を飲み込みっぱなしで、なんか全然動かないから、ずっと動いてますよね。いや肉体的に消耗はしてるんですが、うん、まあ、それをどう悟らせないか見せないかというのも全然見えないですね。テクニックです、うん、組みついてからも膝を出していく、まあ、前のラウンドからやっぱりシュート選手が前に出てますんで、はい、アグレッシブに戦ってますよね、はい、もうなんかこの村田の動きに付き合うのはもうやめようというか、うんうん、付き合ってられないとばかりに多分ずるずる行かれると思いますんでね、はい、蹴りの距離に入りたくないんでね、シュート選手は。さあこの組の組相撲の差し合いも力が入ります。さあでも本当に村田矢野さん、やることが変わらないですね。いやー本当にちっこいというか、はい、絡みつくような、いいですよね、はい、また表情も変わりません。さあ今左、さあタティジ詰めると、しかしシュンタもとにかくあの距離でお互い肘を狙ってきます。村田選手も後半に強いタイプですから、ね、はい、ここからさらにギア上げてガンガン攻撃していくと思いますよ、うん、突き上げるのは前蹴りから距離を詰めていく。村田選手ローにシフトチェンジしてます、ね、このね左の肘怖いですよ。村田の顎を狙ってきます。いやでもこれね本当、まあ、後半から上げてくるとはいえ、ここまでの組み合いに打ち合いしたら相当やっぱ体力は使ってますよね。相当お互い消耗してると思うんですけど、ね、ここから気持ちですよね、気持ちの戦いですよね。気持ちの燃料タンクを使うわけですね。ちょっと村田選手が右のところを切れてますかね、はい、残り時間1分、残り時間1分、第4ラウンド残り時間1分、肘、あーそうですね、そんな、でもだいぶ出血が見えます、うん、あーちょっと止まったか、ロー打っていく、ロー打っていく、しかし、ただこのタイミングスコート、
からグッときますからね、はい、ラスト30まもなく残り時間30秒、ああいう組み合いの中でも俊太選手が押してるんですよね、村田選手を、はいはい、だから体力的には俊太選手もあるんじゃないかなと思いますね。残り時間まもなく第4ラウンド10秒になろうとしています。10秒です。しかし前に出ようと交差する気ましたかね、うん、どっちかこの10秒を制するのは、はい、ここでゴングです。いやまあ俊太選手のいいところはあのパンチで入ってそこから肘につないでるところ、うん、とてもいいですね、うん、入り始めましたね俊太、はい、の攻撃が、うん、肘のコンビネーションが上手いですね。上手いですね。徐々にではありますがこの第4ラウンドでこう 差がついてきたかなという感じがします。うんうん、まあ、ただ村田選手はここからですからね、はい、粘りますから ね、はい、粘りますからね。もちろんでもそれは俊太選手も織り込み済みでしょうから、はい、そうですね、このファイナルラウンドも絶対にベテラン俊太は油断しないでしょう、はい、いやー矢部さんやっぱり思った通りのたまらん試合になってますね。いやもうあの言い方悪いですけど本当にクロートのこの試合ですよ。いや本当にキックボクサーの戦いですよね。そうです最高ですね。キックボクシングの試合というのはどうなんだと言われたら、はい、この試合を見せればいいですね。そうです。さあラウンドファイナルラウンド村田浩俊対俊太、ローから入っていく村田ミドル俊太距離を詰める。しかし距離を詰めると首相撲もちろん肘も狙ってきます。この間合い、うん、組む前に肘が3発ぐらい交錯してますね。あもう訓練もですね、前半はあの選手にあのガチッとロックされることがあったんですけど、シュータ選手今はもう逆ですね。俊太選手がしっかりロックして、はいはい、主導権は確かに俊太選手が握ってる気がします。コントロールしてますね、はい、組合の中でも。さあこの距離です。この距離左を出す瞬間に対してミドルを出していく村田。おっとここで胴回し回転蹴りを狙っていきました。この選手蹴りが出てましたね。あ確かにあの、うん、インドミドルがちょっとね目立たなくなりました、はい、だいぶ、うん、村田の俊太も疲れてるはずですが、あの組み合いなんですけど、はい、前半は俊太選手の腕がねロックされて取れなかったんですけど、はい、あのこの後半になってくるとですね腕俊太選手が取るようになってきたんで、うん、そこから肘が出せるようになるんですよね。やっぱり俊太選手スタミナありますね。5ラウンド戦う、フルで戦うプランを持っています。そうですね、組合の中でもこうやって主導権握ってますよね、俊太選手は。前、あの初めのラウンドの方は離さなかったですもんね。そうですね。さあ、ここで村田の傷口、出血をチェックします。今しばらくお待ちください。うわー、止めた。ノックアウト。第5ラウンド初戦赤コーナーテクニカルノックアウト勝ち、俊太です。膝が伸びたですからね。いわゆるその大きい傷ではないけど深い傷だったんですね。ただいまの試合5ラウンド1分49秒、5ラウンド1分49秒、赤コーナー俊太選手のテクニカルノックアウト勝ち。切れてないですよ。36歳にしてずっとですね階級も変わってないんですね。さあそれではこれ見事勝利しました俊太選手に一言いただきたいと思います。こんにちは。今回両国で出させてもらうのは自分今デビューしてから16年間ずっとこんなでかいところでやらせてもらったことなくて初めてでもうかなり緊張したんですけど、でもダメだやっぱもうなんでこんな変な感じになっちゃうんですかね。ダメです。もっと一発とかつけてちゃんと倒せるような選手になりたいんですけど、
熱い試合もしたかったけど微妙になっちゃいました。すいません、まあ、とにかく勝ったんで、まだまだ、あ、そう、最後に言いたいんですけど、いつも言ってるんですけど、自分今36歳で、もう長いこと結構キックボクシングやってるんですけど、こんな年でも精神的にももちろん肉体的にもまだまだ強くなれるっていうことを皆さんにこのリングを通じて見てほしいという思いがあるので、これからもぜひ応援してやってください。谷山ジムの俊太、よろしくお願いします。